停車中の電車は本日の上り方面の最終電車品川駅です。逗子を出ますと鎌倉、北鎌倉、大船の順に停車をいたします。あと1分ほどで発車となります。ご利用のお客様はご乗車になりましてお待ちください。1番線の品川行きまもなく発車となります。お近くのドアからご乗車ください。品川行きまもなく発車となります。1番線から品川行きが発車です。次は鎌倉に停まります。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。